大家好，2023年新年快乐，我是阿萨，今天终于要来玩审判之眼了，先从死神的遗言开始。这个系列比人中之龙系列 更加吸引我，它是什么悬疑法庭什么办案之类的，非常的吸引我，而且木村拓哉比较帅啊。然后我知道这款游戏已经有四年了，但是它去年才从9月上 Steam 的啊，所以我也没有太慢嘛。总之这个系列应该会是蛮长的，希望已经知道剧情的人不要爆雷，爆雷的人会被处理掉，会被完全的处理掉，你知道我的意思。 New game hard 会不会很 hard 啊？会不会很难啊？来 hard 看看，也许它中间可以调回来。而且这个系列的评价超好的，不是吗？原田法务事法律事务所，法务事律所。なるほど。なるほど。さようでございます。啊，好想去日本。もちろん私どもがお力になります。啊，ご安心を。原田龙造，实在是蛮喜欢这种。悬疑感的。ああ、うちの矢神ですか。いや、大変恐縮なんですが、彼は先々まで手一杯でしてね。矢神。哦，这是矢神。いつまで続くんだろうな、この矢神人気はよ。其他人一定。沙織ちゃん。源田法律事務所です。ええ、矢神は弊社の所属弁護士です。大家都要指名矢神呢。陈崎沙織、白崎。またご指名か。みんな無罪取れる弁護士がいいんだとさ、矢神先生。这个人很吃味哦。大家都要找那个八神。あの裁判はまぐれもあったってのに。当たり前だろ。判決の 99% が有罪ってんだ。まあだからまぐれだろうが無罪ってやつはでけえ。让我有种。取った弁護士はヒーローよ。逆转裁判的感觉。元がゴロつき上がりでもだ。ですね。啊，所以他原本是。いい気になってんじゃねえぞ。なってませんけど。そういう態度には見えねえな。あのな、勝てるばっかじゃねえんだ。俺は先輩としてお前に聞いてんのか。ご忠告ありがとうございます。他的头发这样弄好不像他。どうしてもということでしたら、うちの身体が空いてます。矢神より経験豊富な弁護士です。聞いたか。お前のおこぼれが回ってきそうだ。Shut up, you。一致うるせえな。そんな。本当ですか。まあその点新谷なら。ええ。無罪。でもそんな。無罪は取ったことないですね。めったにないことですから。ご存知ですか。日本の裁判の有罪率は 99.9%。とんでもない数字ですよね。这也太可怕了吧。え。ああ。どうしても矢神を。なんだよやってられる。みんなうるさい。はい、ええ、本当に間違いないんですね。わかりました。伝えます。どうした？矢神先生に弁護の依頼です。だろうよ。依頼人は大久保新平。ふん。は？大久保新平って矢神が無罪にしたあの？殺人で逮捕されたそうです。いや、だからその事件は俺が。前のとは別なんです。又杀人。ついさっき大久保が。果然。包丁で恋人を刺した後、ガソリンで火を。なわけねえだろ。原来这个八神也不是个什么冷静的人，毕竟他也以前是流氓嘛。大久保君がエミちゃん。そんな。
んでだよ。这游戏除了动作打斗以外，还有真的有在勘察现场吗？哦。好，这个家伙是大酒保。建物から離れて、離れなさい。あの日、弁護士としての俺は、エミちゃんと共に殺された。八神跟惠美是有什么連続殺人鬼大久保新平の手によって日剧每次都坏人的脸就是要很狰狞哦日本的街道耶神室町好棒啊好想去日本啊就是雅嘎米八神已经变成一个流浪汉了こちら雅嘎米カイトさんそっちはどうもうすぐだよ、哦、原来他是在出任务今ドンキの近くだそっちに向かってる野郎は見えてるか海藤政治八神侦探事务所，所以他自己出来开事务所。全然気づかれてないな。尾行の腕上げたね。おうよ。我ながら自分の才能が怖え。それ言い過ぎ。しかし面白いもんだよな。探偵が探偵を追ってるなんてよ。ドラマでもなかなか見ねえよな。そんなのいいから。慎重に。真的好好流浪汉こっから俺も後ろにつくおっおっさん邪魔邪魔こっちら邪魔くすんだやんのかおよ还真的是要打架ねはぁなんだてめこらえなになに死にたいのバカかこいつ这是我的第一站何やってんだタボいやチンピラに因縁つけられてついついってお前が慎重にって言ってたくせにチンピラって誰のことだあ左边那看起来蛮有背景カイトさん悪い後ですぐ追いつく適当すぎんだろそれマジなのこいつへえ。オッケー。这个家伙看起来有点背景啊。あちょあちょってか。この野郎。上等じゃねえか。街上的小混混，原来金屁啦是小混混的意思，公子。哇，这个招式完全不完全、哦、防御是 LB 啊！哇塞！哇，哎，还没死哎！倒啊倒啊倒啊！哎、欸，还不倒哎、欸！哦哦，他是因为要挡攻击才对。竟然可以滑出去！
锁定 ，OK。闪避攻击。好。有了，他是一直不打我、啊。擒拿敌人 ，B。喂！哦，好帅啊！这是功夫 VS 小混混。那看起来是有习过武术的人会有的动作。胡子也是假的。わかったよ。カイトさん、そっちは今どの辺？ビンク通りに向かう裏道だ。人気が減ってきてる。わかった。早く来てくれ。而且为什么要换掉衣服？俺の尾行じゃそろそろ気づかれちまう。粉红大街在哪里？哦，在这里耶，好棒哦，可以跑这里了。虽然是一堆叉叉，一堆不可以过的地方，总之就是这样过去嘛。好，去粉红大街吧。冲刺键是按 A， 不愧是日本，把这摩托车给撞倒了。这摩托车有这么的轻啊？哇，想出 low party food。哇、哦，这个日本街道的气氛做得真好，不愧是人中之龙。竟然过不去，不愧是人中之龙团队。啊，要从这里。ダメだ。もう尾行がバレる。俺は一旦離れるぞ。あと頼んだ。いや、まだ追いついてないって。しょうがねえだろ。とにかく急げ。見失ったらお前のせいだからな。うわ、そういうこと言う。是说突然从刚刚那个流浪汉的装扮变成这么帅，有点不习惯。现在追的这个侦探长什么样子啊？我记得有他的肖像。OK， 第一眼会注意到的是头戴鸭舌帽，身穿西装外套。哎，这字幕也太快了吧！我都还没按 A， 脸上有个很有特色的字，以及胡渣跟什么眼。如果是不熟悉这个地方的人，看到这长相会害怕，也不奇怪。好，找找看类似的人吧。哦，变成第一人称嘞，好像不是这家伙。注视，好像不是这家伙。等一下，也太多人都穿差不多了吧？Oh my god！特色的字。追いついた。例の探偵だ。たくヒヤヒヤさせなって。悪かったよ。哎，好像还蛮有趣的哦，这游戏不愧是压倒性好评。是说，既然还在任务中，干嘛要换衣服啊？我一直对这个很有疑问啊，而且还换这么好的衣服。跟踪警戒量表 ，OK， 开始跟踪。躲在这里吗？难。如果是 Max 级跟踪失败 ，OK， 还可以这样啊，他都不会觉得有一个人突然就这样躲起来了。安心的走吧，这人应该也是蛮笨的，当什么侦探？啊，躲藏的地方还有一个
还有一个固定啊，这脚露出来了。其实他路人脸也还做的还蛮用心。每一个躲藏点都点一下就对了。啊，这里不能躲藏。啊，没关系，他没有转头。那怎么不走了？他是在等我吗？等一下，这个。ちょっと、ちょっとあんた。嗯。そろそろ溜まった家賃払ってもらうわよ。もうちょっと待ってくださいよ。あと一週間だけ。看起来好像不是什么可怕的。次はもうないわよ。はい、必ず。よろしく頼むわね。只是长相差了一点。やべやべ。巴神，你为什么站？跟丢目标了，不行。等一下，这个躲藏这样真的有用吗？哦 ，OK OK。OK。Go go。是说这一代也可以把脚踏车拿来砸人吗 ？OK， go go。好，应该没问题。如果是第一人称的话，这样子基本上已经看不到了。啊？他在干嘛？哦，原来在买饮料。亚贝，他要回来了。为什么？他根本就是朝着我来的，那你根本就知道了吧？根本就知道自己在被跟踪了。海斗さん、探偵はチャンピオン街の方に向かってる。チャンピオン街か。あそこが入り組んでるぞ。うん、そろそろ目的地ってことかもな。よし。ハト飛ばそうか。ハト。空からも追っかけよう。お、ドローン使うってか。無人機や。海斗さん先回りしてスタンバっといて。わかった。任せとけ。張り切りすぎてまた壊さねえ。あれ結構済んだからさ。いいから、お前は探偵見失うなよ。着急啦，别着急嘛，真是。哦，小巷子。这里小巷子很可疑，该不会已经发现了吧？啊，结束了。海斗さん、探偵はチャンピオン街の空き地に入ってた。あの先は行き止まりだ。今追ってったらバレるね。よ、猫。やろう。そんなとこに何の用だ？
多分誰かと会う。人に見られたくない待ち合わせってとこか。なるほど。こっちは今鳩を飛ばした。見えるか？上だ。ちょっと待ってもらっていい？どこだ？お、有了。なんだ？あ、オッケー。見つけた。あ、看猫是会有什么那个？鳩の映像を送ってやる。看猫。这不是鸽子，是猫，而且还屁股对着我。再加五，还有什么吗？还有什么可以看吗？これは矮子，这家伙想要在这边做什么啊？这加 SP 可以干什么 ？SP 是干嘛？是学技能用的点数之类吗？还有什么可以看吗？好像没有了。过不去了。OK。手際がいいな、海藤さん。操縦も安定してる。而且这个无人机好安静。だいぶ練習した？今話しかけんな。あんま余裕がねえ。あ？誰かいるぞ。探偵の他にもう一人。还是蛮吵的。他们这样竟然听不到。待ち合わせだったな。这个人头发好奇怪。確かカムロ町で競馬の飲みやってる。飲み屋？ってことはあの探偵、借金も返さねえで博打か？就说他为什么要站在世の中舐めてんな。それよりわざわざこんなとこで飲み屋に会うってことは、多分金の受け渡しだ。ん？つまり今なら取りっぱぐれがない。俺らのミッション何だったっけ？探偵の借金。原来我们只是讨债子。なるほど。踏み込むなら今か。見てな。人稼ぎしてくるよ。よし、行ってこい、タボ。看来要打架。じゃねえぞ。我原本只是个辩护士，现在居然沦落为讨债集团。どうも。いい夜だね、探偵さん。なんだ。カムロ町の飲み屋はサービスがいいんだってね。当てれば配当は1割増し、外した馬券の1割は客にバック。ギャンブル好きにはありがたいよな。俺も今度やってみようかな。あれもう行っちゃうの？まだ探偵さんから金もらってなかったでしょ。なんだお前、誰なんだ。うちの客のそのまた客が、お客人の客人返してほしいってさ、飲み屋から馬券買う前にね。取り立てのチンピラか。哇，现在变成是我是小混混了。チンピラとはご挨拶だな。俺はあんたと同業者。探偵ってことか。うん。听说你逃跑速度很快。逃げ足早いんだって。で、うちに依頼が来たってこと。今持ち合わせがあんのも確認済み。もう逃げらんないよ。さ、おとなしく払うも払いな。ふん。確かに持ち合わせはある。でもな、返すのは馬でもっと増やしてからだ。それまで待っとけや。本気で言ってんのか？有枪吗？哦，不是哦，这是什么东西？そんなずうずうしいこと。是伸缩棒。また今度だ。啊？なんで？原来不是啊，原来是照明弹啊，烟雾弹。やつが逃げた。見てたよ。何やってんだお前？くそ、絶対逃がさねえ。お、别想跑！ほら！避开障碍，我开。好啦，这爬的还蛮快的。啊！按错，原来要 QTE 哦，不早说啊！哇！等一下 ，Y 跟 X， 我分不清啊，才刚玩 Switch 没多久。哇，逃真快啊！喂，
邪魔するな！哦，这么帅，好快，好快！真的啊，什么东西？我一直按错键。可是我这样比较帅啊！刚刚那个好好笑，失败的画面还蛮好笑的。知道了吧？哎、欸，哦，这么远就可以捕捉到你啦！都还没跑到他旁边，追逐还蛮好玩的耶。会失败还蛮好玩的，失败还可以继续，还是赶得上，还是怎么？申し訳は悪いあんた。うるさい。俺にはな、俺の返済計画が。会讲这种的，绝对不会有什么计划的，揍他！哦，真的是有武术底子的。五花十七探头。哦，这怎么这么帅？八神除了目前的元武，还有一种叫做一闪，一对一使用，变换一闪。哈哈哈！谁？哇，这好痛！他也不是省油的灯。屁啦！被他把他踢起来，原来这个打架是超级屁的。这两脚就要死了吧？怎样？还没打够哎、欸！我想要练习一下闪躲，快点啊！打我啦！打我！哦、原来这个是打我，快点，快点打我啦！对，啊，我被他打了！下手太重了吧！只是个爱赌博的人，其实也不是什么坏人。等一下，牙齿还在啊，我以为会打断几根。お前も探偵って言ってたな。名前は木村总是一脸窘迫。今さら名刺交換でもないだろう。八神だ。神室町の八神探偵事務所。难道你就是之前的？ほら、金は有名的辩护士没有？手間賃込みで15万。お互い紳士的に行こう。ふざけんな。こんな取り立てあるか？訴えてやる。おい。訴えるだ？てめえ偉そうに言えた口か。うん。ちょっと、海藤さん。なんだよ。何が探偵だ、ヤクザじゃねえか。うるせえ、借りた金返すのにグダグダ言いやがって。这个伙伴还蛮可靠的感觉啊。その人海藤さんマジで怖いよ。うらがった。有人说巴掌比拳头还要可怕。明明就有钱嘛！いいのか。この金取ってくならマジで訴えるぞ。見ろよ、鼻の骨が折れてる。鼻血が出てるだけだよ。だいたい先に手出したのそっちだろ。いや、お前が先に殴った。訴えたら間違いなく俺の方が。な、これ弁護士バッジ。お前探偵なんじゃ。どうする？本当に出るとこ出る？でもやっぱ相手が悪いと思うよ。無敵や。
候做的真的好棒。不过人中之龙是不是也在这里啊？他是不是有点重复使用资源？神室町はうってつけの街だ。哇，里面有 sexy 内衣。ネオンの光が眩しいほど、その影は暗くなる。哦，原来他们是这么有地位的。この街を牛耳ってるのは東日本最大のヤクザ組織。结果这游戏还是跟黑道有关。东城会。神室町はディープな場所で刺激的な魅力に溢れてるが、同時に危険も増えていく。例えば、哇，这团体是怎样？遊び半分で盗みを働く若者たち。パコ窃盗集团。哇，警察也要パコ。不敢不敢。互いに顔も知らないという。好像蛮帅的这个集团。哦，这面具。警察はまだ。警察不能拦下一个吗？ただの一人も捕まえられてない。好帅哦，最后一个。会不会要跟他们交手？でも最近、神室町で最大の話題はこれ。这游戏的剧情分量好像还蛮多。連続殺人だ。哎呦。この3ヶ月の間に、関西から来たヤクザが3人殺された。帮派斗争。構想中の登場会が見せしめにやったと言われている。眼睛被挖掉。こいつも目をえぐられてますね。三人のヤクザの6つの目玉は未だに見つかってない。そんな町の片隅で、俺は探偵事務所を開いている。ただ一人の従業員にして、俺の兄貴分。海藤さんは元登場会系のヤクザだ。还蛮可靠的感觉。そして俺は。矢上貴之は3年前に法廷を離れた弁護士でもある。那个案子果然是没办法。俺の持つ弁護士バッジにはもう飾り以上の意味はない。Club Sega 不是已经被其他的公司买走了？金安的殿堂不能写基安吗？モグラ。哎，这个办公室小归小，还蛮不错的嘛。Video game， 这不知道可不可以玩。これ今月分の給料ね。ご飯入ってるんじゃ。悪いけど残りはまた。お前の取り分は。いやこいつは依頼人に渡す分だしな。俺の分はまあそのうち。そっか。また源田先生のとこに行ってみるわ。なんか仕事ないかって。あそこの法律事務所。最近暇そうだぞ。ちゃんと仕事してんのか？あのちょい悪親父。うちのお得意様にそういう言い方はやめない？なら古巣だからって手ぶらで行くなよ。菓子折りぐらい買ってけ。ちゃんとカッコつけろ。这海豚帅归帅哦，なんか苦労かけるな。それは言わない約束だろ。お父さん。这个海豚帅归帅，怎么有一种gay的感觉？而且总长得有点像。黄金神威里面会有的角色啊、欸、原来可以这样挤过去哦，那还不错。聆听唱片机，手上没有可以放的唱片，那买这干嘛、啊、总是会有一张吧。哦，这还真小欸，这个地方这不能玩，不能洗盘子。热水器就在这里面，不会一氧化碳中毒吗？そういや、天海地通りのコンビニ、限定もんのどら焼きがあったぞ。箱入りのやつ。What？ え？源田先生、
筋金入りの和菓子派だったろ。あ、送礼用的。なるほど。じゃあ手土産はそれだ。原来如此。没有衣服可以换。试着在房间里面摆一些摆饰，或是在衣柜或是音响上放放看。是我有吗？啊？哎、欸？选择道具没有。就直接跟我说没有不行吗？过去，出去看看，太棒了！日本的街道。但是有好多叉叉哦，有好多地方不给人家过去。这里倒是可以。它的镜头会乱跳哎、欸，我只能按着 LT。这可以设定吗？我看一下。哦，这游戏也是用手机 来做选单的，我喜欢。看来我只能按着 LT 了，让视角不要在那边自己校正。Smile the bug, smile the bug， 微笑汉堡，吃汉堡，不能吃汉堡。这些商店虽然有做出来，可是不能互动，有点富士兽吧，连过去都过不去，之后应该可以过去吧，人家都过得去，我都不行。好，看来乱晃也不怎么样啊。可以买饮料吗？连饮料都不能买，沙姆都比你可以。要把前女友送的对戒拿去惠比寿屋卖掉，什么意思？那是什么意思？啊？这样可以听人家讲话，可是这有什么意义吗？只是为了之后窃听的系统在铺路而已。竟然是个黑人！いらっしゃいませ。综合铜锣烧。ありがとうございました。ありがとうございました。买到伴手礼了，去原田找律师吧。SP， 我还不能哦。哦，我觉得 SP 应该就是技能点了。哇，跟 Seven 也是没什么不一样嘛。地上好脏哦，没有，那是那是石头的纹路。新连载，哦，下挺 Taiga， 喂，马德古拉，怎么又有人来找茬、啊？おめ、今どら焼き買ったな。右边那个是怎样？哈？なんで？ありゃ最後の一個だったんだよ。俺らが食いてえ瞬間に買ったおめえが悪い。ですよね、兄貴たち。おーおーおお、いい感じに頭沸いてんな。だとこれ、だとこれ、町のチンピラ。转了一圈，他们还真耐打哎、欸！喂，真的可以拾取哎、欸！怎么在战斗的时候突然叫我学这个三角终结跳跃？好了好了好了 ，OK OK OK， 我还不能选别的嘞。邓强跳起，前一刻按下 Y。Skill get 怎么是这样子？所以邓强跳起，邓强啊，邓强跳起，跳板，邓强跳，失去，
不能把它盖在头上吗？哎、欸，打完啦，我还没。哇，把它捏碎了，我还没有热身够哎、欸。この野郎。まだやんのか？ああ。何やってんだ、ターボ。哦，更强的来了。哦，ハムラのカシラ。之前有人叫头子、啊。哦哦哦哦，雨村金平。話せよ俺。ターボがチンピラ相手に喧嘩あるわけねえもんな。となるとお前ら誰に手出したか分かってんのか？いや。こいつはうちの親父にとっちゃ息子同然なんだよ。俺の言ってること。有这样子的事。わかるか？いや、よしてくださいよ。そういうのいいんで。よかね。おお。こういうのはよ、松金組のメンツの問題なんでな。すみませんでした。健吾。お前まだターボーに会ったことなかったな。顔を覚えとけ。探偵の矢上さんだ。はい。よろしくお願いします。こいつは昔、親父が学費の面倒を見て弁護士にしたんだがよ。腕が良すぎてマジモンの殺人鬼まで無罪にしまったんだ。マジっすか。すごいっすね。優秀だろ。全くこんなとこにいちゃもったいねえ。总觉得他们的对话中带刺哎。ところがな、その殺人鬼はシャバに出てきた途端、今度は自分の恋人ぶっ殺しまったんだよ。マジっすか。突然有点想要看三年前的那个案子。結局それで死刑よ。到底是怎么变赢的？そういやあいつ。もう潰されたか。執行はまだです。早く済ませりゃお前もすっきりするのにな。ああ、まあこれ例の探偵から取り立てた金です。もううちの取り分を引いてあるんで、あとどうぞ。おお、板についてきたじゃねえか、取り立て屋。おかげさまで。カイトのやつは元気か？ええ。なら一つ聞いといてくれや。うちを破門にされたもんがいつまでこの町にいるんだってよ。なんだと？お前も親父のお気に入りでいる茶を多めに見ててやる。松金の親さん、お元気ですか？素人が余計な首突っ込むんじゃねえよ。お、行くぞ。这家伙也是要打倒的家伙吗？他还是一样讨人厌。啊，对哦，我是要去找原田律师的。街上会遇到刻意刁难找茬的小混混，要忽视也无妨，但是教训他们一番可以获得 SP 和道具。哎、欸，我还希望多来一点呢。再来啊，再来啊，在哪里？说该学一点技能了。刚刚那个想要用出来之前就已经结束了。能力值，特殊战斗，战斗吧，三角跳摔，三角跳同时。Nice， 往这边。就是说为什么这个地上都这样湿湿的、啊？刚刚是有下雨，还是本来就这样？根本没碰到你，反应还真大哎、欸！哎、欸，这家店可以进去哎、欸，来进去！哎呦，我自己卡到门。いらっしゃいませ。哦 ，Wild Jackson， 我要来一个。Why do you do?
アボカドバーガー。いらっしゃいませ。狂野洛梨汉堡。这是可以回血的。哦哦，我直接回了。嗯？嗯？购买？哦哦哦，选右边。哦，有吃东西的画面啊！有吃东西的画面真是太好了啊！竟然是看着背啊，我还以为会有嘞，真是的。行くか。我还以为会有做出食物的样子。ありがとうございました。这样竟然也可以得到 SP 哦。就说木村不对，八神也太快太高了吧？这个门都快要装不下他了。BYL 哎、欸、哦，这是第二，这二楼啊，原来要这样走下去，内部有做出来还蛮高兴。哦，这边可以吃牛洞，是往这里，太棒了，这边的料理店都可以来吃吃看，太好了，有牛角欸，哇，神四娘，可恶啊，一路撞，哦，这里可以进来，哇，这里什么都没有，这是干嘛的、啊、这只是看，这只是看看广告的，这个空间就这样，还是没做出来。阿金科斯拉多，每个人都厌恶的表情。那个女的还蛮正的，鱼舞，我也不是故意要撞人的、啊，只是他的判定就这么大、啊，我也没办法。这边还有 Gensen 呢、欸、，Gensen， 好嘞。あれ、おっ、来る、終わらせてもらうよ、おお、欲しい、欲しい、はいはい、おっ、死ぬ、死ぬ、おっ、おわ、痛、刚刚吃的洛梨汉堡都吐出来了啦、我有点蠢，哈哈哈哈哈哈！把妈妈跨出去！过来！哎哎，他怎么霸体了？我最讨厌霸体了，知道吗？大姐。时间食っちゃったよ。哎、欸，打小混混还蛮好玩的。哎、欸，刚刚的饮料不是可以回血的、啊，突然就，真是刚刚跨过来。这边也可以来哎，Nido Cafe。Diagram。Diagram。我那个三角跳一直找不到机会用出来，哎，往这边才对。这个区域蛮大的，会迷路，真是太棒了。哦，はい、少
した顔してんだ。お、お、うわはい、我三角跳，三角跳。哦，不是，不是这个，这是三角跳。哇！三角跳到底怎么用啦？一概给你洗了呀。对啊，我刚刚做的没错啊，可是他就是跳不起来，为什么？奇怪哎、欸，可以反复发动嘞，我连一次都没发动。再来一个小混混吧，再多让我练习一下战斗。哦，到大马路了。店面做得好细哦。手上突然就有刚刚买的那个袋子。沙織さん。沙織竟然还在。どら焼きね。限定もんだって。源田法律事務所は俺の古巣だ。3年前に辞めて以来、顔ぶれは少し変わった。どうも、八神さん。星野君、どう？ここはもう慣れた？ええ、皆さんよくしてくれるんで。星野一生優秀なんだろう。司法試験でもトップクラスだったって。ならもっと大きな事務所でも行けたろう。いや、なんてこと言うんですか。聞こえてるぞ、矢上。源田先生、どうも。俺には生みの親を入れて親父と呼べる人が3人いる。この源田先生もその一人。俺が弁護士になる前からこの事務所で働かせてくれた。他为什么他刚刚要讲那个话？新谷先生はどちらに？夕方から見てねんの。まあちょうどよかったじゃねえか。顔合わせずに済んで。え？お互い嫌いだろ。お前らどっちも相手をバカだと思ってるからよ。まさか尊敬する兄弟子ですよ。それをバカにするなんて。うちの仕事が欲しければあいつともうまくやれよ。お前はもっとお先輩に敬意を払ってだな。あ、源田先生。どら焼きどうです。先生なら絶対気に入ると思って。あ？已经被吃掉了。あれ？全部。ちゃった。半分なら残ってます。なあ、沙織さん、なんかうちに回す仕事ないです。好无情，好冷淡。僕が八神さんに仕事頼むなんて、そんなの恐れ多いですよ。なんか仕事ありませんか、源田先生。仕事な。そもそもお前、いつまで探偵なんか続けんだ。こんな危なっかしい町で。平和な町じゃ仕事になりませんよ、探偵は。借金の取り立てが探偵の仕事か。まあ仕事がないよりはいいかと。そりゃ探偵じゃねえだろう。何でもやだ。毕竟要生活啊。もともとそんな感じで始めた家業ですから。俺の場合。なあ八神。はい。お前もう弁護士に戻る気はねえのか。ありませんね。どうしてもかよ。見てください。俺のこの目。うん？
こいつは人が善人か悪人かまるで見分けられないんですよ。そんな奴に弁護士なんて任せちゃダメです。3年前の件ならあれはお前のせいじゃねえぞ、あれはお前が優秀な弁護士だからこそ起きた事故だ。事故だとしても俺はあんなの二度とごめんなんですよ。仕事ないですか先生。暇にしてるとあの日のこと思い出すんです。エミちゃんの遺体が目に浮かんで、だから何でもいいんで、ずっと忙しくしてたいんです。可是八神又没有亲自看到惠美的尸体。離婚裁判の証拠集めは例によってラブを張り込んで証拠写真を撮影、それから尾行とゴミ漁りだ。やるか。やります。いいですね。もちろん喜んで。听起来也不错啊。听起来还是蛮像侦探，真心社侦探社做的事。次来る時は手土産いらねえぞ。金が余ってしょうがないって時だけ持ってきてくれ。え、サオリ可是很高兴的。耶、yeah, 又有工作啦。源田法律事務所です。这电话怎么这么大一个？ええ、います。わかりました。八神さん、新谷先生から。な？裁判の証拠集めを頼みたいそうです。殺人事件の。は？殺しの？なんだよ。うちにそんな案件あったか？いえ、私も今初めて聞きました。八神。さっきの離婚裁判を忘れていい。新谷を手伝ってやってくれ。殺しの弁護なんざうちも3年ぶりだ。新谷先生、太平通りのバーにいるそうです。すぐ来てほしいと。太平通りのバーってテンダー？テンダー、そうです。バーテンダー。バーテンダー。这个名字还蛮恶趣味的。Go go！ 看一下地图，不对，哦，好，对，这边，好啦，可以跳上车子吗？跳过车子，哎、欸，可以耶，赞哦，赞啦！地上是什么东西啊？可以踩人家的车子，蛮好笑的。Entertainment！ 哦，这是怎样的 entertainment？ 好像有点，正是我需要的。哇，完全没有办法互动，难的，只能撞撞人，这就是我的娱乐。可恶哎！可以骑脚踏车吗？这脚踏车好小，是木村太高大了吗？这脚踏车好小。九州一番新吃拉面。还不错嘛，可以去的地方还蛮多，可以移动的地方还蛮大块。哦，真棒。看来 Sega很重视这款游戏吧。这什么无人机？这里是最近将在神室町举行的无人机大赛参赛受理处。哦哦 ，OK， 之后可以在那边比无人机啊。镜头如果不按着 LT 的话，一直在那边乱晃，很讨厌。我
实在不喜欢这个镜头，我一直按着 LT 还比较好，比较稳定，稳定多了，真的是。然后他也不能调整说两个兑换过了。这里啊，这个人是假人哦，有点可怕。いらっしゃいませ。ありがとうございました。真妹吗？好像不是。要绕过去啊，往这边。到底是怎么样三角跳跃？哇！三角跳跃啊！三角跳跃啊！是什么？不知道这是什么？啊，1000块！哎、我结果三角跳跃一直动不出来，刚刚一开始有出来，但后来都一直动不出来，讨厌！不是往墙壁冲刺按 A 吗？我明明就是这样做啊！可恶哎！他们就这样子消失了。拔神先生，我觉得不太舒服。不是这里啊，要走楼梯啊。也不是这里，要是这里啊。哦，这个、啊。这镜头实在是好。全程按着 LT， 也是蛮难的。20年前，俺がカムロ町で初めてバイトしてた店だ。是这样啊。マスターはその頃から老けてたのか、今もあまり変わってない。ターボか。奥に新谷先生来てるよ。ああ、仕事の話なんだ。また来ちゃった。あんま飲みすぎんなよマリネ。あの人ターボの連れなの？仕事相手。今日のクライアント。でも他的脸好像很僵硬。那个玛丽姐，うちの仕事が欲しけりゃもっと早く来い。遅すぎんぞ。急な呼び出しに遅刻もないだろう。妙な先輩風はよしてくれ。一杯飲ませてもらいます。俺の金でか。いや、源田事務所の交際費ってことだ。登場会の松金組若頭。这么快就要碰上了。お前はよく知ってるな。今日もさっき会ったよ。羽村の頭が依頼人？ああ、逮捕された。这么快？殺人と死体遺棄でな。マジで？マジだよ。で、松金組からうちに弁護の依頼が来ちまったんだ。まあ、松金の組長は裁判ごとじゃずっと源田先生を頼りにしてきたからな。でも今回はなんであんたが？源田先生が俺の名刺渡してたらしくてよ。たく、なんで俺がヤクザの弁護なんて。ご愁傷様。これからカムロ署で羽村に接見する。お前も一緒に来い。俺と違ってヤクザには慣れてんだろ。かもね。接見の前に事件の大筋を共有しておく。まず被害者は。関西強霊会のヤクザだ。一週間前、カムロ町のゴミ捨て場で死んでるのが見つかった。おい、その事件って。ああ、死体の目がえぐられてたって。那个家伙会用这么残忍的手段。警察は羽村をその犯人と見ている。でかい事件だな。今までに目をえぐられたヤクザは3人。
同一犯の連続殺人なら相当注目されるはずだったんだがよ。ん？初めの2件は羽村にアリバイがあった。で、警察は3件目についてだけ羽村を犯人と言ってんだ。如果可以现场调查的话。連続殺人じゃないと。ああ。3人死んでて全部未解決じゃ警察もカッコつかねえ。だから多少強引だろうが今回のだけでも片付ける気なんだろう。どうせ被害者はヤクザだ。世間もうるさくは言わん。哎呦哦哦，连续选对奖励，连选这个也要有连续选对奖励啊！有效打听情报。指导核心问题吧。警察が羽村を逮捕した理由は？理由は二つ。被害者は神室町に進出してきた関西ヤクザで、もう何ヶ月も東上会と交渉している。となると十中八九殺したのは東上会系列のヤクザだ。で、羽村もその一人。可是警察对黑道之间斗争理由は？有需要这么？事件当日、羽村は被害者と口論をしていた。事件前に被害者と喧嘩してたからってことか。羽村は事件のことなんて言ってんだ？やってないと言ってるそうだ。警察の言いがかりだと思うな。这根本就不用问吧。じゃあ無罪を主張するってことか。もう十分分かったよ。そろそろ店を出よう。不用把所有的对话都讲完。俺は何本か電話かけてから行く。反正也没差了。神室署までタクシーで行っていい。啊，搭计程车？这也是交际费的一环，还是花我自己的钱？如果是花我自己的钱，我可以自己走过去。挖眼命案。もう行くのか、タボ。珍しく忙しそうじゃない。まあね。今度お前さんに仕事頼みたいって客がいたんだけどな。哦。まあ、また時間あるときに話そうか。赞ね。所以这个游戏是。仕事もらえるなら助かるよ。好几个小案子。ならまた手が空いたら来てくれ。好几个小案子这样子连在一起，最后会变成大案子的那种吗？是的话，就真不错啊，我喜欢这种的。看来不止我一个有在抱怨这个自动校正视角的。摄影机这个问题真的很讨厌，看来是按着 LT 是最好的。Hey taxi， 何時間まで行かれますか？我要去哪里啊？这个吗？それでは出発いたします。啊，不能坐在车里面享受一下街道。よう、今夜はよく会うな、ターボ。笑ってもいいんだぜ。羽村さん、源田法律事務所の新谷です。組の方からご依頼を受けまして。ああ、頼りにしてるぜ、新谷先生。まあ、俺らも仲良くやりましょうや。うちの親父と源田先生みてえに。そうですね。では早速ですが、いろいろ聞かせてください。話の裏取りや調査はこちらの八神が進めます。そりゃ頼もしいな。よろしくどうぞ。逮捕の理由は殺人ということでしたが、そのお心当たりはあるんでしょうか？ああ、お心当たり、実際に頭がやったのかってことです。どうなんです？やってようがなかろうがよ、お前らの仕事は俺をここから出すことだ。違うか？違いますね。俺はもしあんたがやったって証拠を見つけたら手を引くのか？いや、それを検察に渡してあんたを無所に送らせます。ふざけんな！てめえは殺人鬼だって無罪にしたんだろうが！おい、八神。3年前、
少なくとも大久保新平は無実の可能性が高かった。だから俺も信じることができた。でもその後大久保は恋人を刺して火までつけたじゃないか。ターボ、あん時お前は無罪取るって手柄に目がくらんだんだよ。だから人殺しかもしれねえって男を野放しにしただろ。正直に言えよ。疑わしきは罰せずですよ。なら焼き殺された娘の親にもそう言ってみろ。それができねえから逃げたんだろ、弁護士って仕事からよ。果然这个家伙一直对他保有敌意。戻したいんですが、構いませんか。ああ、いいぜ。お前もいいな。くそ、这也算是工作之一吗？わかったよ。続けてくれ。果然还是接那个では新婚まず被害者は協力会組員で、名前は久米敏郎、年齢は34。12月4日の早朝6時、ゴミ捨て場に死体があると110番通報がありました。事件前に頭は被害者と揉めてたそうですね。ああ、警察は何か言ってませんでしたか。他にも頭を逮捕するだけの証拠があるとか。そんなもん俺に分かるわけだろ。なあ、新谷先生。ええ。ただ、警察にどんな証拠があるか、今の時点では弁護士にも開示されません。知道自己去搜查了吗？羽村さんの話だけが我々の頼りでして。不能像陈步堂一样直接自己去搜查。それじゃ八神、お前から羽村さんに聞いておきたいことは。关于不在场证明。頭のアリバイはどうなんです？まず被害者の死亡推定時刻は深夜2時から3時の間らしいな。その頃どこにいたって取り調べでしつこく聞かれた。実際どこにいたんです？サウナだ。三温暖殿堂。神室町のサウナ御殿。朝までずっとな。那如果ただしそれを裏付ける証拠証言はなしですよね。也没有监视器可以吗？逮捕されてない。そういうことだ。ふざけた話だがよ。警察的行动。警察でこの事件担当してるのはなんて刑事ですか？あ、这个竟然不是关键的。所帯の黒岩だ。新谷先生なら知ってんじゃねえか？ええ。敏腕というより剛腕って評判の刑事です。前にあった教令会の殺しも担当してたはずで。这对话内容也还蛮关键的吧？気に食わねえデカだ。有私仇的意思不是吗？既然不能算是一个关键。被害者の身元は確か久米敏郎、34歳、教令会の下っ端だ。久米は神室町に一人でいたんですか？構想中の関西ヤクザが敵地で一人きりってことは。ああ、もう一人連れがいた。还有一个人嘛。野郎の兄貴分だろうが、名前は知らねえ。教令会の人間は合わせて二人か。こっちは俺を入れて松金組が五人いた。被害者の久米とはどこで揉めてたんです？スッポン通りにアムールってクラブがある。その店先だ。俺は組の若いもん連れてた。そん時に協力会と睨み合いになってよ。ああ、そいつが組って野郎だった。喧嘩ふっかけたのは頭の方かな。ああ、関西の下っ端にでかい顔されたんじゃメンツが立たねえ。それに俺もまあまあ酒が入ってた。それは何時頃です？9時過ぎだ。久米と睨み合いになった後はそれで終わりですか？いや、野郎が逃げようとしたのを捕まえてよ。アムールの中に引きずり込んだ。は？いや、口論って聞いてましたけど。じゃあ羽村さんは大勢で被害者を拉致した？
ああ、アムールはうちの組でケツ持ちやってる店だ。で、中にいた客は全部返してよ。しばらく組に焼き入れてた。ただ殺しちゃいねえ。その後、奴は裏口から叩き出してやった。俺もそのまま店を出た。12時よりは少し前だ。好想要現場搜查啊、哦！可恶！すると被害者はあんたらに無理やり拉致され、朝には目をえぐられてた。俺が警察でも頭を逮捕しますね。今聞けることは大体聞けた。わかった。よし。現場搜查有吗？八神。お前はこの後サウナ御殿に行ってくれ。哦，对对对。一応店員に羽村のアリバイを確かめる。不是啊，了解。我想要去，我比较想要去爱慕那边。裁判するまでもねえんだがな。明日報告してもらうぞ。こっちから連絡する。哇。Don Quixote， 哎，可以进去哎！哦，好，该怎么说？怀念吗？毕竟是好几年前的事了，好窄！啊，那个是什么？他在等什么？是厕所吗？哇，做的真好哎！里面也不是什么糊糊的材质什么的，每个都做的很好呢。这么有爱啊，这个游戏可以买些什么强身饮料？强身饮料跟一餐也差不多价钱了呢。哇，这些商品。猫罐头，所以这游戏没有狗，只有猫。为什么大家都不喜欢狗？煎鱼片、微焦牛肉、味噌、白生鱼混鱼干，生肉口感、手撕风鸡肉、起司鲑鱼，起司鲑鱼好了，会不会味道很浓的感觉 ？OK。ありがとうございました。ホルモン焼肉。不过这间进不去。羊脑奶浓哎，羊脑奶浓，要吃点什么吗？肚子饿了，寿司吃寿司好了，银寿司。哇，椅子。我不需要椅子，来。いらっしゃいませ。哇，豪华闪寿司。ありがとうございました。いらっしゃいませ。哦，有坐下来吃吗？没有食物。没有食物的那个，我也要卖。我现在肚子也好饿。さ、行くか。赞呢。ありがとうございました。没有办法过去。三角跳，再来一次，帅耶！
会了，会了，会了，会了。但是打不到人啊！哇，这招真的好痛的感觉、啊。这家，他倒了。マジやべえよ。哇！啊！我打不到人呐！啊！哦，晕了。Nice！ 钱就收下了。哇！警察来了！警察来了！哦，不是啊，那是救护车。街道太棒了吧，走几遍都感觉都不会腻。有了有了有了。这个吗？嗯，不是。哦，要跟他交谈。サウナの人ですか。はい。いらっしゃい。どうぞ。いや、客じゃないんですけど、少し話せます。ん？何？この間ヤクザが殺された事件のことで、死体の目が抜かれていたってやつ。ああ、刑事が聞き込みに来たよ。事件の時犯人がうちに来てなかったかって。あんた何？記者かなんか？まあ似たようなもんです。それで松金組の若頭で羽村って言います。事件の日彼こちらに来てませんでした。警察にも言ったんだけどね、あの夜受付は俺がやってたんだよ。はあ、まあでもどんな客が来たか不記得有什么样的客人、ね、但是总记得他会把哎这样啊，如果这个大叔记得头子的脸不在场证明会就成立了。客の出入りは多いんですか。終電まではね。うちはさ、始発まで時間潰しに来る客ばっかなの。そうすると夜中は入店の客だけ。帰る人はまずいないのね。あの晩もそう。なるほど。じゃあ夜来た客はみんな始発までいたと。つまり羽村の入店さえ確認できればそれがアリバイになる。そうそう。難道没有什么监视摄影机之类的吗？意思是只要找到宇村案发当晚曾经进过三温暖的证据，就万事解决啦啦。不过没有听说有找到任何能够让不在场证明成立的证据。店の中に防犯カメラ。防盗摄影机啊。客の出入りをチェックするよ。あるけど、うちは三天后就会自动把影片。三天也太快了吧。だから警察来た時にはもう消えちゃっててね。そうですか。わかりました。お忙しいところどうも。在这附近问问其他的人。ねえ、いつもここに立ってんですよね。12月3日の夜、サウナ御殿に入っていく客とか見てますか？ほんとね。わかんない。やだ、超ウケる。あ？ちょっとすいません。お？12月3日の夜、サウナ御殿へ入っていったっていうヤクザがいるんですけど、何か見てたりしないかな？このハムラって男なんだけど。这家伙知道什么？さあ、知らない人だね。この町はヤクザいっぱいいるから。でも3日の夜ヤクザっていうと、なんかこの辺でホストが顔殴られたとか騒いでたな。え、打倒り。ヤクザに？ああ、大した怪我じゃなかったみたいだけど。12時とかもう少し遅い時間だったかな。事件の夜。ホストを殴ったヤクザが。恋に入っちゃう。ただ俺が見た時にはもうヤクザいなくなってたし、ホストも少し騒いですぐ消えちゃった。どう？
今の話なんか役に立ちそう？为什么好像蛮得意的样子？そのホストがどこの誰とかは分からない。分かんない。だってホストってみんな似たような顔してるじゃん。分かる。今そいつの顔見ても多分思い出せないかな。他にそのことを知ってる人は？さあね。这样我根本无从查起啊。ありがとう。ご協力どうも。今天大概就这样，只能这样了吗？回家了。哦，有东西送来，请收下礼物。首批特点啊，这是特点，游戏特点呢。哈哈，新手侦探包。哎，好多、哦啊，好多、哦。好多先生，等一下，等一下，等一下，喂，怎么还有啊？啊！カイドウさん、もう上がってると思ってた。うち帰っても寝るだけだしよ。さっきまで外で飲んでた。なのにここでまた飲んでんの。才喝我的酒。で、なんか仕事入ったか。どら焼きのおかげでうまくいったよ。刑事事件の証拠集め。それも殺しの。源田事務所でか。最近は民事ばっかやってたろ。刑事は金になんねえって。ただ今回は松金組の山だからね。逮捕されたのは羽村の頭だ。なんだと？事件は例の協力会のヤクザ殺し。あの目玉えぐられたやつか。他真的越看越像黄金神威里面的角色。接見に行ってきた。本人は無実だって言ってる。へえ、そうかい。当然会说自己是无辜的吧。哦，就说那个酒是白的，为什么他杯子里面是？すんのが是酒酒色。頭じゃな。あんたを組から追い出した張本人だ。なんなら今回は俺一人でやってもいい。別に俺は頭に追い出されたわけじゃねえ。てめえで下手打っただけだ。気にすんなよ。お前が受けた仕事だ。俺も乗る。そっか。多亏了那些刀东，刚刚那些东西，我有一堆东西可以放了。小玉啊，原来小玉是猫啊！哈哈哈哈哈！等一下，这些都是猫啊！骰子喵王长这样啊，还蛮可爱的。哎，只有三个地方可以摆啊，那上面摆满猫吧。四只而已，只能摆四只。你就这三个地方可以摆而已啊，真是的。